近年の護衛艦は煙突が必ず2つついております。というのも、こちら片方の煙突が故障などで排煙ができなくなったとしても、もう片方で排煙ができるように必ず2つ付けられております。また、その煙突の間、斜めに取り付けられたこちら筒状の装備はハープーン対艦ミサイルと申しまして、脅威を起こした船に対して使用するミサイルが入っております。このミサイルなんですが、最大射程距離は約 110km、ここからだと高知県まで飛んでいきます。最大飛翔速度は1150km、マッハ1に少し満たないぐらいです。また船の後ろ側ですね、ネットが張られている部分はこちら飛行甲板といいまして、後ろに行けば行くほど少し傾斜がつけられています。こちらのことを長崎県の地名を取りましてミニオランダ坂と言います。係留装置の干渉を避けるためにこのような傾斜がつけられております。またこの飛行甲板の左側、大きく開いている扉の中は格納庫です。こちらでヘリコプターの整備ができるようになっております。この護衛艦稲妻の後ろ側、158と書かれている船は第12護衛隊に所属する護衛艦海霧です。その右側、234は第12護衛隊に所属する護衛艦利根です。この護衛艦利根、護衛艦海霧なんですが、ちょっと大きく揺れますのでご注意ください。びっくりしましたこの護衛艦利根や海霧なんですが、先ほど紹介した1都1府12県の近海の警備に当たっております。で、このくるくると回っているところ、先ほどもお伝えしたレーダー関係のものなんですが、この網目の部分、少し古いタイプの対空レーダーです。また現在この護衛艦利根、訓練中の様子ですね。ジリジリジリとなっている火災報知器のような音ですね。こちら大砲が動く時の音です。動くから近づかないでくださいねという警報の音です。ただ本当に動くかどうかはちょっと運次第です。で、このマスト、高いところのマストの部分ですね、下側に樽のようなものが4つ付けられているのが見えるかと思いますが、こちら膨張式救難いかだというものが入っております。この船に万が一のことが起きて乗員さんが脱出しなければならないという時があった場合、こちらを海の中に投下いたします。そうしますと25名が乗れるいかだがこの中から出現いたします。さらに25名の3日分の食料と水を樽の中に入っております。また煙突の間ですね、こちらボックス状の装備はアスロックランチャーというものでして、中にロケットを装着した魚雷が入っております。こちらなんですが、潜水艦がいるであろう方向にボックス状のところを向けまして発射していくんですが、マッハ1以上で飛んでいきます。また10キロほど飛びましたら、ロケットの部分が切り離されて魚雷の部分だけが海の中を航行していくという仕組みになっております。また白いドーム衛星アンテナの下側ですね、隊員さんが今現在立たれているところ、こちら3連装単魚雷発射管というものでして、この中に魚雷が収められることもあります。近距離の目標に対して使用するものでして、圧縮空気の力を使って魚雷を発射していきます。またこの護衛艦利根、後ろ側、釣り竿のようなものが2本出ております。こちらはアンテナですね、船のアンテナが付けられております。で、その後ろ側、ネットが張られているところは飛行甲板ではございません。こちらヘリコプターを
番号の下側に倉庫があります。この数字ですね、一番近いところ、この扉があるんですが、下に入るためのハッチがあります。この中には船の中で不要になったものを収める倉庫、かつ船の倉庫が下に設置されております。また街灯のところ、2本の煙突のようなものがついておりますので、中のものが腐ったり消えたりしないように工夫もされております。またですね、こちらの F マークと言われる桟橋、こちらの桟橋になります。その前側ですね、一番前側に天竜という船が現在停泊しているんですが、こちらの船、大変珍しい船なんです。また近づいた時にまた後ほど紹介いたします。それではこの桟橋向こう側、海岸の方をご覧いただきますと、マストと言われていた高いところですね、鉄塔の部分2本あるのが特徴的なんです。後ろの方は第2マストといいまして、煙突の後ろ側に設置されております。この排煙の煙が当たってすごく熱くなってしまうため、第2マストの方には熱くなりすぎないように水道管が通されております。それではですね、まもなく海上自衛隊の潜水艦が停泊する潜水艦桟橋の方に近づいていきます。現在海上自衛隊には22隻の潜水艦がおりまして、そのうちの12隻がこの呉基地所属です。残りの10隻は横須賀基地にございまして、全国に2カ所だけ潜水艦の基地がございます。でこちらの失礼しました。こちらの呉基地ですが、一番古いタイプの親潮型が3隻、2番目に古い総流型が8隻、最新鋭の大芸型、こちらが1隻、計12隻が所属しておりまして、さらに練習用の潜水艦2隻もこちらにございます。でこの天竜の前側に停泊しております潜水艦なんですが、後ろ舵が2枚斜めに出ている状態の潜水艦です。こちらが総流型潜水艦といいまして、対角線上、海の中にもう2枚の舵がございます。ですのでこちらもし着底してしまった時ですね、後ろ舵が損傷が少ないというメリットがございます。また1枚1枚がコンピューター制御されておりますので、どれかが損傷したとしても残りの3枚で姿勢制御と解凍作業ができるようになっております。またその総流型の右側ですね、現在隊員さんがたくさん立たれているところ、黄色い浮きのようなものがついているこちらの潜水艦なんですが、こちらは最新鋭の大芸型潜水艦です。見た目総流型とあまり変わらないように見えるかと思いますが、一つだけ違う部分がございます。現在隊員さんが立っている部分、歩行甲板というんですが、こちらが大芸型、総流型よりも2倍広く作られています。なので少し四角い形になっているのが特徴的なんです。またその後ろ側に停泊しております舵が垂直に一番出ているのが一番古いタイプの潜水艦親潮型です。で船体の色、総流型、大芸型と見比べていただきますと、総流大芸の方は艶消しの状態になっています。こちら船体に吸音タイルというものを全面的に貼られているので、こちら親潮に比べて艶がないように見えます。でこの親潮型なんですが、上の構造部、セイルと言われる部分にのみこちら吸音タイルが貼られております。また見えてはいないんですが、水面下の船体にも貼られております。でこの船体の色や後ろ舵で見分けることが可能です。また一番奥2隻並んでいる親潮型の左側に YO45 と書かれている小さな船が1隻つけておりますが、こちらはこの潜水艦に油を補給する油船という船です。支援船の一種です。でこの赤い旗が潜水艦とその船に掲げられておりますが、こちら国際信号機のブラボー機 B 機といいまして、現在危険物を搭載しているから近寄らないでくださいという意味がございます。なのでこちら現在油を補給しておりまして、この YO45 の周りにはオイルフェンスという、それ以上にもし油が漏れてしまったとしてもそれ以上に出ていかないようなフェンスが設けられております。それではですね、こちらの潜水艦が停泊している桟橋、先ほど紹介した浮き桟橋と構造が異なっておりまして、海の中にこちらの桟橋固定されているものです。ですのでこの係留ロープがこの潮の満ち引きによりまして、その都度長さを変えていっております。またこの桟橋の右側、ちはやと書かれている船ですが、こちら
海になってますので、そのまま投下していきます。で、浮上航行できなくなった潜水艦のハッチ、扉の部分にドッキングいたしまして、そこから乗員さんを助けるという構造になっております。またこの千早も国際信号機たくさん掲げておりますので、現在訓練中ということがわかるかと思います。それでは千早の前側、そういう型潜水艦をご覧ください。手前にある潜水艦、すごく汚れています。こちらですが、海の生物、フジツボですね。フジツボがついた跡になっています。またこちら、海の下側ですね。海の深いところ、塩分がかなり高濃度の塩分になっておりますので、この塩の結晶がついていることもあるそうです。また東流の前側、実績の親潮型潜水艦おりますが、この親潮型潜水艦、船体がすごく錆びているのがわかるかと思います。こちらの船、現在使用しておりません。昨年の3月に除籍した親潮型潜水艦1番艦の親潮という潜水艦です。なのでこちら停泊しておりますが、こちら自衛艦機や国旗などが併用されておりません。もう国に返納されているからなんですね。で、海上自衛隊で初めて25年間潜水艦を運用した船としてこちら有名になりました。ニュースにもなりました。それでは本船右側に回答していきまして、また下道を戻っていきます。もう一度千早の方をご覧いただきますと、こちら船の前側ですね。窓がたくさんついているところ2段に分けられております。こちら下側はこの千早を投函する環境です。上側は深海水岸艇を操作する管制室と分けられております。またこの環境の左側、階段が付けられておりますが、こちらの角度70度です。段数は11段と決められております。どの水上艦艇も同じ角度段数なんですが、この船が夜間航行するときに隊員さんたちが足を踏み外してしまわないように70度11段と決められております。またこの船ですね、隊員さんたちこの船に乗ったらずっと千早にいるわけではございません。変則というものもあります。なのでどの船も同じ角度同じ段数で設置されております。それでは一度左側をご覧いただきますと、クレーンにヨド港と書かれているこちらの工場なんですが、こちら物置で有名な淀川製工所さんの工場です。でこちら昔は呉海軍工廠といわれる海軍専用の工場でして、戦艦大和や戦艦武蔵の大砲45口径46センチ3連装砲を作っていた場所なんです。でこの工場内に大きな砲塔20メートルほど開いている大きな穴が現在も残されております。また砲身を削った旋盤という機械なんですが、大和ミュージアムの平面駐車場の方にこちら展示をされておりますので、24時間見ることができます。もしお時間がございましたらぜひ見に行ってみてください。それではもう一度目線右側千早ご覧ください。こちらの千早、救助した隊員さんたちを治療する医療機器が大変充実しております。ですがこの隊員艦内で対応ができなかった隊員さんがいた場合ですね、後ろの飛行甲板にドクターヘリをつけまして陸の病院に運ぶことも可能となっております。ありがとうございます。この千早の船体下側ご覧いただきますと、水がたくさん出てます。こちらは故障しているわけではございません。この船の中、年間電池たくさんございます。電池、冷蔵庫などですね。この冷蔵庫や電池動かすための電気を発生する発電機を冷やすための水です。で冷やした後のこちらの方に水がたくさん出てきまして、他の艦艇にももちろん電化製品ついております。その発電機が稼働している間は必ずこのように水が排出されております。それでは潜水艦の話に戻らさせていただきまして、潜水艦誰でも乗れるわけではございません。まずは海上自衛隊に入隊しなければなりませんね。その後教育隊というところを就業しまして、潜水艦に乗るための教育訓練を受けなければなりません。それがあちら白い建物ずらっと並んでおります。全国にここにしかございません潜水艦教育訓練隊という部分です。で横須賀に所属されている隊員さんたちも必ずここで教育訓練を受けた後に配属されております。またこちらですね、女性自衛官さん、この白芸2番艦の白芸の方におられております。女性自衛官の方もあちらで教育訓練を受けております。また女性区画というものが潜水艦今までなかったんですが、東流型の11番艦、12番艦
けられるようになっております。でこの女性区画には寝室やシャワー室にカーテンが設けられるなど配慮がされているそうです。今まではなかったということですね。またこちら親潮型潜水艦ご覧いただきますと緑色のテントがあります。こちら原門といいましてこの船を出入りする隊員さんたちを監視しております。また不審者が来ないかというのも監視しております。でその後ろ側緑色のカバーが2つ付けられているところコブのようになっているところですね。こちらですがこの艦内に入るためのハッチが隠されています。でこのハッチの部分ですが厚さ材質形を見るだけでどれぐらい潜航能力があるかというのが分かってしまうためこのように停泊中必ずカバーをかけております。それでは目線右前側ご覧いただきますとこちら訓練支援課の天竜見えております。後ろ側オレンジ色の機体が見えています。こちらなかなか見ることができません。無人標識機チャカ3というものです。こちらの標的物を使いまして対空射撃訓練を行う支援する船です。このチャカ3なんですがこの後ろの標的物発射甲板こちらから発射していきます。でこの天竜に付けられているレーダーで同時に5機の操作ができます。高性能のドローンだと思ってくださいと隊員さんがおっしゃっておりました。いろんな動きができましてそれにミサイルを当てる訓練を行います。またこの標的物なんですが直接当てるのではなくてその手前ぐらいで炸裂させます。ミサイルを炸裂させてどれぐらいの命中の性能があるかというのを測定していくものです。ですのでこちら繰り返し何度も使える高性能のドローンと思ってください。それではですねこちらの本来加賀がいる場所なんですけどもこちらです。戦艦大和は浸水後にこちらこの暴言物があるあたりですね。こちらに停泊しまして戦艦大和の大砲などを積み込む作業を行っておりました。昭和16年12月16日に日本海軍に引き渡されておりますためその8日前にありました真珠湾攻撃には大和は参加しておりません。また2番艦の武蔵なんですが長崎の方で作られておりました。ですが大砲はあちらの工場で作っておりましたので大砲3機ともここから長崎まで運んでいたそうです。その専用の船もこの呉海軍工廠を作っていたそうです。ですがこの大砲をつけた後副砲サイドにつけられている大きな大砲なんですがこちらの強化が必要だったためまた長崎から戦艦武蔵そのものをこの呉海軍工廠に移動してきたそうです。ですので長崎で作って呉で出来上がりという表記になっているそうです。またこちらですね戦艦武蔵や戦艦大和の中には冷房があったと言われております。でこの冷房なんですけどもどれぐらい冷えるかと言いますと40度の部屋が38度になるぐらいだそうです。ちょっとだけと言ってました。というのもこちらもともとは弾薬を冷やすための空冷装置だったそうです。それを流用して居住区隊員さんが住まれているところに流用したという話だったそうで煙突近い居住区に住んでいた隊員さんたちですねもう38度どころの暑さではなかったそうです。クーラーがあっても送風機があっても全然暑くて出れなかったという手記が残されております。また戦艦大和には有名な食べ物を作られておりましてそれはラムネです。ラムネも艦内で作っておりました。製造機があったと言われております。でなんでラムネを作っていたのかと言いますとこの作戦行動時ですね昭和16年から東南アジアの方に
上がりましたドックで、戦艦大和が冷蔵機回線で魚雷を受けて負傷した時もこちらのドックを使用して直しております。現在も使用しております。またその時に使ったクレーン現在も残されておりまして、青白いクレーンが奥側、ちょっと横棒のハンマーのような形になっている一番奥のクレーンですね。青白いクレーンです。あちらが戦艦大和を直したクレーンと言われておりまして、現在もこちら使用されております。約90年間ずっと稼働しているそうです。また目の前にこちらですね、防波堤が見えておりますが、こちらの防波堤、石垣の部分は海軍時代からのもの、上のコンクリートの部分は潮位が上がったなどの理由から海上自衛隊が